behind the yellow tactile pavement. Thank you. には、はい、列車到着です。入園ブロック、されるのでください。この電車は上野、大宮、宇都宮、郡山、福島、仙台、古川、栗駒高原、一関、水沢江差。岩沼には8時15分、吹抜には8時24分、徳田には8時39分、丸森には8時48分、終点柳川には9時18分に到着します。お客様にお願いいたします。列車はお手洗いを含みましてすべて禁煙です。携帯電話はマナーモードに設定の上、通話をお控えください。優先席付近では携帯電話の電源をお切りください。また列車は事故防止のためやむを得ず急停車する場合がございます。お立ちの際にはお近くのつり革や手すりにおつかまりください。担当いたします車掌は仙台統括センター水野です。ご乗車ありがとうございます。次は長町です。終点柳川です。The next station is the Yanagawa Terminal. ありがとうございます。設営終点の柳川です。柳川より先、保原、福島方面ご利用のお客様はお乗り換えとなります。終点の柳川到着後、隣のホームに停車しております9時21分発福島行きの列車をご利用ください。この列車は終点の柳川到着後、車両基地へ回送となります。ご利用はできませんのでお教えください。まもなく終点の柳川に到着です。回りの際はお忘れ物のようお教えください。右後ろ右側です。本日も武隈急行をご利用いただきましてありがとうございました。This train will be departing soon.
販売車しかないんだ。本日はアベンジャープルーピア号にご乗車いただきましてありがとうございます。この列車は福島を出ますと、日本松、郡山、相模西、終点新白川に停まります。各駅の美味しいものを詰め込みます。車窓から見える東北本線の景色を楽しみながら召し上がりください。お席には福島、郡山、会津若松駅長おすすめの福島銘菓と空食堂のラーメンをお土産でご準備しております。本日新白川ではラーメンスープをお楽しみいただけますが、ご自宅に帰ったら麺も一緒にぜひお楽しみください。須賀川市に入ってまいりました。須賀川市はウルトラマンの生みの親、津村屋監督の出身地です。
右側です。这样